メリカの構図と中国の構図が対立していますので、株式市場にもそういった懸念って広がってくるんですよね。パカラッパカラ、皆さんこんにちは。うまちゃんこと経営アナリスト前口まりこです。このチャンネルでは金融に関わる情報や株式投資のトレンド、皆様からのご質問にお答えしていきます。今日は経済ニュースの深掘りです。タリバンと株価の影響、すでにニュースでご覧になっている方も多いかと思います。8月15日にイスラム至上主義のタリバンによってアフガニスタンの首都であるカブールが制圧されたことで今混乱が続いています。で、現在8月18日時点ではですね、アフガニスタンから出国を試みようとする方々がたくさん空港に押し寄せている、そんな情報もあります。で、世界情勢が不透明になることで株式市場への影響はどれくらいあるんでしょうか。見ていきたいと思います。まずはこの動画ではですね、タリバンとはそもそも簡単に何なのか、そして今何が起きていて背景には中国の存在もあるということ、そして株式市場におけるブラックスワンの存在についてお話ししていきます。最後に株価の動きについて見ていきたいと思います。今回のタリバンをめぐるニュースというものは、アメリカ軍がアフガニスタンから撤退したことによって今のような混乱が起きていると言われています。で、これを理解するには簡単になんですけれども、20年前の歴史まで遡らなければならないんですね。アメリカ軍がですね、アフガンで米軍を派遣していたんですけれども、その背景が2001年の9月11日 9.11 テロと言われる事件なんですよね。ご存知の方もまだ生まれてなかった方ももしかしたら YouTube をご覧の方には中にはいらっしゃるかもしれません。9.11 テロというのはですね、ニューヨーク、ワシントン、アメリカの本土を襲ったアメリカの同時多発テロなんですね。これがちょうど20年前にありました。当時国際テロ組織であるアルカイダがアフガニスタンに拠点を作って、そこからいろいろテロ活動を行っていたんですね。で、実際にアフガニスタンの広範囲を実効的に支配していたのがタリバン、今ちょっと話題になっている存在のものですね。そこでアメリカはですね、自国をこういうふうに攻撃されたことからですね、テロから保護していくために、当時の政権であったブッシュ政権が、アフガンを逆に攻撃してそこを制圧していく、そういうふうな動きがあったんですね。テロとの戦いというものが20年前にありました。で、実際に、アメリカが攻撃したことによってアフガニスタンはアメリカが支援している新しい政権が立ち上がったんですよね。そこから20年経ったわけです。しかしですね、今年に入ってアメリカが米軍をアフガニスタンから撤退させていく、こういうことが起きたんですよね。そしてアメリカ軍がこうアフガニスタンから撤退したことによって、アメリカが作ったアフガニスタン政府というものが崩壊して、イスラム主義組織であるタリバン政権が復活してしまった、こんなことが今起きています。じゃあなぜですね、アメリカ軍が今回撤退を決めたのかというところなんですけれども、この決断はですね、ずっと前からもう決まっていたんですよね。トランプ政権の時代にもう決まっていたと言われています。20年近くにわたってアメリカは巨額の費用を費やしながらですね、アフガニスタンに軍事を派遣して統治をしていたんですけれども、なかなかこう治安の状況が改善するとか、アフガニスタンの民主化が進むことが一向になかったということなんですよね。そういうふうな状況に対して、トランプ政権も疑問を感じていましたし、今のバイデン政権もそこに対して強い疑問感を感じていたというところなので、アフガニスタンから軍を撤退していくということは結構前から決まっていたというか、そういう方向性で動いていたんですね。で、実際に撤退するまではこんなに早くタリバンが政権を取るっていうふうには想定していなかったようなんですけれども、やっぱりアメリカ軍がこう撤退していくと一気にですね、タリバン政権が支配下になったというような状況になっています。で、このタリバンの動きなんですけれども、実は中国にとってはメリットだっていうふうな考え方もあるようなんですよね。で、この見解については中国問題グローバル研究所所長の遠藤誉先生の見解が非常に勉強になるかなと思います。ヤフーファイナンスでも記事を書かれているので、よければそちらの記事をご確認いただければなと思います。
実は今回のタリバン政権の背景には中国政府が後ろ盾になってるんじゃないかというような思惑もあるんですよね。そうなるといよいよこう地政学的に本当にアメリカの構図と中国の構図が対立していますので、株式市場にそういった懸念って広がってくるんですよね。遠藤誉先生のお話によればですね、まずアフガニスタンからアメリカ軍が撤退していったことっていうのは実は習近平にとって千載一遇のチャンスだというふうにおっしゃっています。で実際に今回のようなことが起きる前7月28日に実はタリバンと中国の王毅外相がですね会談をしているんですよね。こんなふうに、タリバンと中国というものはすごく急接近しているというような状況なんです。さらに中国は一帯一路という経済構想を掲げていますよね。こちら簡単にちょっとご説明したいんですけれども、中国の一帯一路構想っていうものはアジアとこうヨーロッパを陸路と海路でこうつなぐようなルート、これを全体的に広げて貿易を活性化させて中国経済っていうものを作ろうとしているんですよね。でこういった巨大経済構想が一帯一路なんですけれども、その通過点の中に実は今回のアフガニスタンも地図上に入っているんですよね。で実際こちら遠藤誉先生がこう史実をつけて書かれた地図がヤフーファイナンスでご紹介されているんですけれども、中国今ウイグルの統治をめぐっていろいろ揉めてますよね。その先に赤色でこう囲ったカザフスタンとかウズベキスタンとかありますよね。そこ今関係が構築できているんです。で間アフガニスタンとかが抜けていて、インドとはバチバチやっていますけれども、アフガニスタンが今空白地帯であって、そしてグリーンのところイランとかトルコとかサウジアラビアっていうところも関係ができてるんですよね。なので一帯一路構想を突き抜けていく場合にこうアフガニスタンというのは地図上通過点になるんですよね。ここが今まではアメリカの側だったんですけれども、今回ですねアメリカが撤退して新しい政権が立ち上がることによって中国よりの政権が樹立できたということで、この辺りが今近づいているというような背景がございます。こういうふうな状況がありますので、少し地政学的に不安定な状況が見受けられるというところで、株式市場はこういったことを非常に嫌うんですよね。で今日は株式市場におけるこうブラックスワンという考え方があるということをお伝えしたいと思います。でマーケットにおいて事前にほとんど予測ができないんですけれども、起きた時には非常に衝撃が大きい、こういったことをブラックスワンっていうふうに言うんですよね。もともと本来は例えば白鳥スワンって白色のものだというふうに考えられているんですけれども、黒色の白鳥が見つかった時に鳥類学者の中で常識が大きく覆された、そんなことからですね発展して株式市場ではブラックスワンの存在っていうふうに言われるようになっているんですよね。実際にそういったことが起きた事例としては2008年のリーマンショックとか、最近ではイギリスのユーロを離脱していくであるとか、あるいはトランプ大統領が当選したということも想定外のことでしたし、今回の2020年のコロナウイルスのパンデミックというものもブラックスワンだというふうに考えることができます。ですのでこの先ですね、いろいろブラックスワンということが起き得るんだということをこう見構えながら、皆さん一応株式市場に身を置いているという状況なんです。で今回の件がどこまで大きく発展するかとか大きくこう影響してくるというのはまだまだちょっとわからないような状況なんです。で一旦現状の株式市場の動きっていうものは新しい政権が樹立されたことを一応織り込んでちょっと下落一旦したんですよね。ただこの新しい政権の体制がどういうふうになっているのか見守りましょうっていうような感じで少し様子見のような状況に見受けられます。株式市場としてはもともとタリバンが持っているような恐怖政治、恐怖的なものが再来しないか、あるいは国際テロ組織のような活動を再度していかないかどうか、そういったことを慎重に見ているように伺います。ここから先のタリバンの政権運営次第では地政学リスクが今より急に高まったりとかすると株式市場に大きく影響が及んできますので、ちょっとしばらくここのあたりはですね注意深く見ていく必要があるかなと思っています。ここまでご覧いただきました皆様ありがとうございます。前回の動画でチャンネル登録していただきました皆様ありがとうございます。チャンネル登録がまだの方はぜひいいねボタンとチャンネル登録、そして通知ボタンもどうぞよろしくお願いいたします。これからも金融市場株式投資の情報を配信していきます。応援どうぞよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。
パカラッパカラッパカラッ。皆さんこんにちは、経済アナリスト。パカラッパカラッパカラッ。皆さんこんにちは、まちゃんこと経済アナリストまぶちまりこです。